さて、ここまでまっさらにしました。形としては、まあ、真ん中に箱1個で炉が2つ、また箱かな。どうしよう、また区切った方がいいか。一回これ区切って、こうか。また炉があって、あ、これレベル4のやつか。レベル出ねえ、わかんねえな、これ。これ2か、こっちが4か。箱足んねえな。箱作って、箱、釘どこだろう、釘あった。箱10個ぐらい作ってもらって、まあ時間はまだあるよな。空の箱ある。すごい適当にぶち込んだので、これからこれもらう。はい。で、箱が、そこ、炉が並んで、こうだね。箱もう一個。ゲット。で、とりあえず、ここに鉄鉱石をターンとぶち込んで、これか、まずつなげておけばやってくれるんだよね。で、他のなんか材料がいろいろ入ってる場合の順番みたいなのどうなるんだろうね。鉄、鉄、こう、これでやってくれた。いいねー、素晴らしい。これを待ってたよ。で、ここ、まあ、とりあえず、あー、どこでどうやろうね。で、上にも同じセットを作ろう。これ、鎌の数ずいぶん減ってるだろうから。間に合うかね。まあ、でも、とりあえずやんないと始まんないよね。もったいないもんね。この、鎌をただ置いてるだけの時間が絶対もったいないんで、チタン。どこに何があるかもわかんない。チタン。ここでチタンやる。チタン。と、石炭どこ？あった。500個入れて、つなげる。これでいいんだね。こっちか。で、チタン。始まった。で、あとここどうやろう、どう。銅鉱石。こんだけ？あった。まだあった。1個。銅鉱石と石炭入れて、あげよう。3にした。で、つなげると。こう。つなげる。よし、来た。素晴らしいね。で、あと箱をまたもらって、一個か。まあ、順番にやっていこう。箱。炉。これが2かな？これが1かな？まだ残ってんじゃん、3が。箱。ゲット。箱置いて、ブリッジがまた足りなくなりそうだ。ちょっと作っとこう。ブリッジ。6本。で、もう一個いけるよね。はみ出るけど。で、そこで何をやるかだね。そこも鉄でいいんじゃねえかっていう気はする。それもらおう。鉄、石炭と、鉄鉱石。まだあるんじゃないの？ある。1000個ある。鉄。2000あるな。ここも十分入ってるぞ。で、石炭入れて。つなげる。つなげる。そう、だからその、複数の材料が入ってる場合、それすら勝手にやってくれんのかどうかっていうのも確認した方がいいよな。ちょっとやってみようか。箱2個ある。まあ、ここでやってみようか。2のやつ、これ。で、箱も1個。箱置いて。
鉄くずを一個入れる。鉄板入れるとあれだよね、鋼鉄になるから。であと砂も入れて、であと燃料か。これをやった場合どんな風にやってくれんのかをちょっと見てみよう。いきます。まず鉄板になった。これ鉄くずをやったってことだよね。石が入った。あれちょっと待って、俺他に何入れてたっけ。鉄板入れてたよね。鋼鉄は、これ今鋼鉄か。ああーそうかそうかそうか、多分ちゃんとやってるっぽいね。入れた瞬間にここに、これって次のやつだね。ここに出てるやつは入れたらもうこっちのメーターが動いてて、ここに次出る予定の鋼の延べ棒が出てたから、でまあとりあえず適当に材料ぶち込んでもやってくれるってことが分かった。よし、素晴らしいね。そう考えるとこんなんでいいのか。上も釜の列がいいよね多分ね。3つ、こうか。で石入れて、あげちゃおう。セラミックとレンガ使ったんだね。石とこれ入れて、でもセラミックバンバン作ってくれると、これでいいじゃないか。これつなげたっけ。つなげた。鉄くず、あと何、鉄くずまだあるね。入れて、で鉱石とりあえず材料入れりゃいいんだね。であとあれか、鋼も作っておきたいから、鋼入れるか。鉄板を入れとけんのか。これいいや、鉄板半分入れとこう。1000本あったよな、これか。入れとく。おお、いいねいいね。であとなんだ、石どうなっとせば。石、あ、こうやって中途半端なやつが残っちゃうと止まっちゃうんだ。そうかそうか、だから石は石専用じゃないと多分まずそうだね。おそらくそうでしょう。鉄が余りまくってるな。これ今鉄くずやってんだよね。鉄くずは1個で1個 ?1 個で1個だね。でどうしましょうね。箱で、あのあれがまだ用意できてないので、あの燃料の入れるやつとかがちょっと用意できてないから、今襲われるとえれいことになる。カクカクですの。なんだろう、グラフィック設定とか変えればいいのかな。ちょっと後で試してみようかな。入りまして、あとレンガも作っておきたいから砂だね。砂いっぱいあるっしょ。ある、あげとこう。あげちった。セラミック使い切っちゃったね。ちょっとやばいかもしんね。あと石炭、これだけじゃ足んないよね多分ね。なのであと箱がちょっと用意ができねえな、なかなかな。その辺のちゃんと埋めるとかやっとかねえと。あとでライムを見る。ダイナマイト活躍したのかなこれ。箱開いてない。とりあえずその支柱となるところの設置を終えないと、他の燃料作成とかが今完全に止まっているので。箱持てねえや。砂、あ、つなげてねえや。砂入れちゃって、オイルシェールあるね。どうしよう。
待って、砂って、ガラスか。レンガは土のうだよ。間違えた。土のう土のう。こっち。土のうはあれだよね。木材増殖にも使うから。ちょっと、気軽に使えなくなってきたぞ。ブリッジ、持てなくね、これ。ブリッジ。で、この上から、燃料とか矢を作るラインにします。もう一個箱が必要です。時間はまあギリギリ間に合うかなっていう感じですね。ろ箱ブリッジよし。じゃあまずあれだね、補給庫、補給庫、これか、レベル2の、これか、はみ出るところだね、ここがいいんだね、場所的には。燃料作るのが、これです。箱か、また、うわ、箱全然足んねえよ。箱、これくれ。で、燃料入れて、箱どうしよう。この上もまたブリッジにする。いや、ここはこれでいいでしょう。縦積み横の方がいいのかな。なんとも言えないね。横にしてブリッジにすっか。そうします。多分この化学作業台で燃料今作ってるんだけど、3つにしないと多分もう製作が間に合わなくなるので、この3つ分全てトラップ燃料のやつにします。箱ある？ないです。オイルシェールつなげて、これよろしく。つなげて1個で9個できる。よし、だと石炭と箱、箱ちょっと待って、作ってないね。箱あと10個。はい、で石炭がある。さあどんな感じだろうか。箱で、あとあれか、弓矢のやつが上か、上の段になるんで、そこでやっちゃおう。作成がまずこれがこうあって、箱が全然ねえ。やべえなこれ。そうか、だから今までこの炉に使ってなかったんだもんね、この箱をね。これを使うようになったので、一気に必要なものが増加した。あとここの炉を重点的にレベル上げていかないと、精錬速度もう間に合わなくなっちゃうね。2つゲット箱。弓矢のやつやっとかねえと。上げとくかこれ。上げて、でここが鋼の矢。箱1個、上にまた作業台で箱1個かな。予定ではブリッジ縦に伸びてきたな。でここがアロー、ノーマルアローを入れて、あとチタンを入れるといいんだよな。だここがこれか、チタンと鉄の矢。よろしく。つなげてこれ、はい。でここが木と鉄板だね。木と鉄板入れて、つなげて鉄の矢と。よろしく。鉄の矢、はい。よし、で、あと多分いっぱいまだ入ってるでしょ。矢とかあった。燃料もある。カタパルトと火炎瓶か。
オイルシェルがあった。それがここ。入れて、燃料、1000個。ここもレベル上げたいね、もうね。2マスが4マスになる？だね。で、材料が、補給庫の2が、銅の板とセラミックか、ちょっと待とうか。で、いいんだよね。動いてるな。動いてる。よし。で、あと箱。箱ゲットして、ねえわ。ギリギリでございますね、また。燃料、燃料。箱。石炭入れて、つなげて石炭からのトラップ燃料。はい。箱も一個。箱。頼んます。箱ゲット。箱。置いて。石炭。入れて、つなげて、トラップ燃料。今日の夜はどのくらい来るんだろう。28の赤い日の夜よりは多分少ねえと思うんだけど、敵の数。作ってない。あれ、やってね。よろしく。これでいいかな。で、鋼の槍、はい。槍じゃねえ、矢。入れた。あとなんだ？炉が余ってるんだったら、もっと溶かしとけって話だよね。わあ、どうしたものかって感じだな。あと、ウランも取ってるし、セラミック24個全然できてねえな。炉を4に上げるってことになってくんだろうな。炉の4、チタンとレンガか。まあ、上げていくしかないよね。そっかそっか。まあ、どうしよう。どこからどう手をつけていけばいいのか。うん。やっぱ鉄多いよな。鉄半分。で、ここでやるか。で、あげちゃう、それ。あげた。あげた。鉄入れて、石炭。まだあるかな、石炭。あった。半分入れて、つなげるだけで OK ね。よし、とりあえずこんなんでいいかな？レベル2のやつ全部上げたいな。3にするときセラミックだっけ？セラミック使い切ってるね。絶対やばいと思うんだけど。だから石とかそう、石。ここで石やるか。つなげて、こんなもんじゃない？鉄が、鉄がまだ1000個持ってる。鉄多すぎだよ。入れた。こんなもんかい？ダイナマイト仕込んどこう。もう一個。一旦はまあこれでまた耐えられるとは思うんだ。火炎瓶だ、火炎瓶。火炎瓶やるやつ。補給庫はねえな。やべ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 。セラミック。やばい。セラミックゲット？補給庫ゲット？これ、箱持ってる方が安いんだよね。そうだよね。こっち。暗くなってきた。ちょっと待ってね。頼む。待って。箱2個。で、火炎瓶のやつって今もうすぐできないよな。ちょっと待ってね。入れとかないとまずいのは火炎瓶だけ。で、とりあえず、矢も入ってる。補給庫に入ってる。トラップ燃料も入ってる。
なので火炎瓶をなんかどっか入れとけばとりあえずは大丈夫しかねえな。意外と火炎瓶できてねえな。こんなもんか。ここかに火炎瓶入れて、これは化学作業台だっけ。火炎瓶、あ、これもオイルシェルだといいのか。で、ここがガラス瓶、作業台、箱、で、ガラス瓶か、ガラス瓶。カタパルトは一旦置いとこう。カタパルトはね、ちょっと別の使い方を今考えてまして、トラップをすり抜けるかどうかっていうのをちゃんと確認してから使おう。しまっとこう一旦ね。あんまり役に立ってなかった。火炎瓶で、これが瓶と石炭で、これだね。クリエイト、火炎瓶つなげてクリエイトで、ここに瓶じゃなくてガラス板を入れて、ガラス瓶、これだ。つなげてガラス瓶、よろしく。さあ、これで一旦は大丈夫かな。はい、まあ、燃料あるんで箱またガンガン作って、配置とかをちゃんとやって、箱もっと足んないよね、これ10個で、これをレベル上げたりしたいわけだ。レベル2にす、ちょっと待って、だからポイント使おう。スピア上げっか。テンダライザーかスピア、よし、スピア上げよう。で、ここも全部スピアにするのがやっぱいいよね。若いね。まあ大丈夫だよな。こっちは来てない。あとこれか、ペンデュラム上げたい。あ、で、アロー一体やられたんだな。そこら辺もちょっとやんないといけないんで、配置、まあ足りるよ、間に合うと思うんだけど。こんな感じになります。できた。あと炉が1個か、作っとくか。石が足んねえ、石。待って待って、石さ入ってない、意外と少ねえ。炉、炉、炉1個で、どうだい。まあ赤目じゃなかったら大丈夫だよ。でも容赦なく来るね、やっぱり。これか、これアローでちゃんとやった方がいいな、多分な。うーん、そのうちやろう、ちゃんとやろう。矢が結構余ってるもんね。余ってるってわけでもないけど、まあ多めにあるんで。ああ、あ、で、木の増殖やってねえや。木の増殖がここ予定。箱が足んねえ。炉が、ここになる。来たな、赤、でかいのが。3体、2体来てる。ポイント、アローの威力とか
攻撃力20、うーん、あげよう。あとペンデルもあげてえな。1万とかたっけー。デカブズ来たー。あのさ、28の夜とあんま変わんなくね、これ。アローをもっと並べないとダメかもしれんな。並べる予定で置いてます。2つ回収。ほうほう、上げられない、ワイヤーが足んない。うわー、ワイヤーチタン、まあ50、40ぐらい。88動いてるよね。大丈夫だ。赤いスピアが終わってしまった。まあちょっと怖いです。上来た。あ、だから多分飛ばすやつに飛ばされてきてるんだよね、これ。スピアが右、さっきの抜けてんのもやばかったしな。抜けたのはなぜだっていう話だよね。なんかあれかな、タルバクで爆風に巻き込まれて、そのノックバックですり抜けたとか、それ系かね。一体だけね、来てたもんね、落ちね。まあ大丈夫そうだ。で、なんだっけ、あげたいよね、全部あげた。あとは3にあげたい話なんだけど、4か3に上げらんない。でセラミックが足んねえってやつかだよね。セラミックはここでしか作ってないので、石バンバン入れちゃって、移し返せるものを移し返しておかないと。ガラス、ガラス作ってねえな。ここでもセラミックか。それここでやろうか、こっちで。ちょっと待って、かなりテンパっております。やばい、ゾンビ来たね。まあ、時間があれなんで。あ、取ったらもう俺置けねえのか。ワンちゃん来ちゃってるから、まあ、なんとはなりそう。セラミックやるの左端でやります。オッケーね。石と石炭、ガラス瓶、半分石炭か。まあ大丈夫かな。石炭在庫が尽きた。いやだからさ、燃料じゃなくて、あの木の増殖とかやってるんだってば。石炭がなくなった。多分どっかにいっぱい入ってる。そこ、置けねえか。そうか、
で木の増殖やろう。化学作業台か。ギアが足んねえ。全部やっちゃった。チタンちょっと遅く感じるね。鉄300枚。銅200枚。あ、朝来た。よし、じゃあですね。はぁ、いい時間なんで、一旦ここまでにしつつ、次回はまず掘りに行って資源回収してから、その時間を使って修理って感じか。で、あとスピア全部並べるっていうのと、アローのダイス増やさねとやばいよな。あー、スプリングオールもちょっとダメになってきたか。これもレベル2上げたりとか、アローを増やしたりとか、やんなくっちゃならない。スプリングフロアレベル2。石がいっぱいあれば OK。あ、ウォールか。ウォールの方。スプリングとコイルね。金がまだ。あ、でも、銅板結構あんのか。まあ、コイルも46個しかない。まあ、コイル。コイルが、まあ、100ぐらいやっときつつ、ペンデュラム上げんのギアだっけこれ。ギアですね。なんていうのを考えつつ、そうそう、28をクリアして、とりあえず一旦エンディング的なものを迎えたわけなんですけど、まあ、キリが良さそうなのが100日なのかね。なので、100日目指して、一旦進めてみるって感じでしょうか。そんな感じで今回はここまでにしたいと思います。また次回。それではまた。